肉を漬け込んでる間にこっちで見つけたキャベツっぽい野菜を千切りにする。これなら十分。生姜焼きにキャベツは不可欠だからな。フライパンを熱してサラダ油をたらり、それからタレに漬け込んだ肉を。なんだこの匂い。これ絶対うまいやつ。タレが肉全体に絡まるようにして、肉にしっかり火が通りタレにとろみがついたところで完成。